同志社大学の創設者として知られる新島丈は、坂本龍馬暗殺の3年前、1864年に国禁を犯して密出国しました。腰に帯びた両刀以外、無一文に近い21歳の青年が、どうして海外に脱出したのでしょうか。今回は、新島の生い立ちや聖書との出会いなど、海外脱出の経緯に迫ります。新島城は1843年、神田一橋外にあった上野安中藩主の江戸屋敷で生まれました。幼名はしめたですが、それは4人の姉の次にやっと誕生した男の子だったため、祖父がしめたと言ったことに由来するとされています。1853年、10歳になったしめたは武士の子供として馬術や剣術の教練所に通い始めました。ちょうど黒船来航の年でした。しめたは16歳になり、安中藩主の江戸屋敷勤めに抜擢されますが、仕事に馴染めません。いつしか蘭学を学ぶために執務室を抜け出すようになりました。国家存亡の危機に直面している日本の将来を案じる思いがあったのでしょう。しかし上司からは叱られ、周囲からも理解されません。彼は猛勉強の末についにノイローゼになってしまいます。しばらく休暇を取ってから仕事に復帰しましたが、執務室に詰めることが求められ、人生に行き詰まりを感じていました。しめたはロビンソン・クルーソーの訳本を友人から借りて読みます。主人公のクルーソーは家族、とりわけ父の反対を押し切って冒険に飛び出し、カリブ海で遭難し、孤島で一人、さまざまな苦難に挑戦します。その姿は、しめたに海外脱出の勇気を与えたに違いありません。しかししめたはすぐに海外脱出を決行したわけではありませんでした。1864年3月、彼は蘭語と航海術を学ぶために、函館に行くと申し出て、安中藩からも了承を得て江戸を出発します。そして函館で坂本龍馬のいとこである澤部拓馬や福士宇野吉の協力を得て、1864年6月の夜に密出国したのです。しめたが国禁を犯してまで脱国したのは、聖書が真実であるという確信があったからに違いありません。しめたは函館に向かう前、江戸で友人から漢訳の聖書を借りて読んでいます。当時聖書は禁書で、読んでいるとわかると幕府が家族全員を貼り付けにすることもありました。しかししめたは危険を冒して聖書を読み、神への信仰を持ちました。誰が私を作ったのか、両親か、いや神だ。そうであるなら私は神に感謝し、神を信じ、神に対して正直にならなくてはならない。新島はこれまで親しんできた将軍、藩主、両親という秩序に代わる万物の作り主である神を頂点とする新しい秩序を直感したのでしょう。以上、新島が密出国するまでのストーリーをご紹介しました。彼は長男として生まれ、武士として育てられましたが、人生に行き詰まりを感じていました。そんな時に友人を通して聖書に触れ、新しい秩序に真理を見出し、すべてを捨てて密出国を決意したのでした。次回は新島城のその後の足取りに迫ってまいります。実は私たちに馴染みのあるジョーという名前も、密出国後にアメリカ人がつけたニックネームに由来しています。どうぞお楽しみに。